俺は渦巻きナルト、いずれ火影になるってばよ。覚えとけ。火影油断しやがって。どうだ、俺はなる。絶対火影になってお前らなんか。忍びの時代は終わる。ここまでやるとはな。カワキ、俺は忍びだ。その車輪が螺旋丸。